こんにちは、悪ガキトリオです。なんでこの3人で、ね、タクシーに乗ってるかっていうと、今日2人がさ、カズーとコベ、ミーティング中なのよ。そう、あの全体のミーティングというか、ね、そうね、これイベント関連とグッズのイベントが、グッズのミーティングがあって、今日はね、2人がいてくれてるんだよね、ミーティングにね。そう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 、こんにちは、悪ガキトリオです。いいのよ、それ言いすぎなくて。あ、どうも。悪ガキトリオ言わないかい。悪ガキトリオどこ行った、言わないのかい。今日は2人にドッキリを仕掛けようと思うわけさ。あー、いいね、いいね。いや、ナオなんて特にさ、ドッキリかかってしかないからね。クソやられてるからね。だから、今から買い出しに行きます。よし、よし、今からね。お前何始めてんだよ。今からね、ドンキでね。ドンキ、ドンキホーテでね、買い物していきましょう。124話、ドッキリいきなりマンコそば。ここにお椀があります、はい、大量のそばがあります。はいはい、これでもう分かったと思います。はい、マンコそば。マンコそばがなぜドッキリかというと、はい、もうね、今まであったじゃん、ゴキブリとか、はいはい、なんか置いといてびっくりみたいな、甘っちょいというか、普通、うん、玄関開けた瞬間に、よーいドンで始まるタイムアタックのワンコそばにしようと思って、100杯、はいはい、いいね、を30分以内に食べきらないとダメっていうやつなんですよ。で、見て分かる通り、ただそばを100杯食べるわけじゃないんですよ。コペが苦手なピーマン、カズが苦手な虫、タガメ、苦苦パウダー、激辛パウダー、お酢、麺類だから吸ったらバーって見せるし、うん、そのお酢、ペップルだけ特訓、はい、激辛の激辛だね、コーラ、カズーの大好きなコーラ、はい、コペの大好きなストゼス、はい、こちらはね、まあ、チェイサーというか急速に置きまして、ね、やっていただこうか。ララララララ、本当に玄関入った瞬間にタイムスタート、タイマースタート、はい、で、一番最初にジャージがね、部屋に置いてあるんで、うん、カズーのやつとコペのやつ がそれを着て着替えるところも入れましょう。はいはいはい、なんか YouTube だから、今ミーティングだから、あの二人。ミーティングから帰ってきたから、うん、まあ、砂場って呼ばれてる。はいはい、そうだね。YouTube の格好してないから、うん、いつもの戦闘着であるジャージを着るところもタイマーに入れていただきます。そうね、必要、必要だよ。そう。だから玄関入ったら、スタートなんで、そういう感じです。よし。課長、これに分配する選手かな、今は。OK。入れていけばいい。入れていけば、うん、早そう。あれ？うわぁ！そうだった。もうダメだった。いや、ズズズズズじゃないだよ。なんでズズズズズって。ごめんごめん。玄関です。はい。玄関入ったら、じゃん、急いでジャージを着よう。ここでジャージを着て、YouTube のね、戦闘着になってもらい、階段を駆け上って、部屋に入ると、はい、どんどん、はい、じゃんじゃん、というわけでわんこそばがスタートするという感じになります。で、後半の20杯があの特殊な食べ物たちになっておりますので、そこでどう頑張るか、ワンちゃんご飯食べてきてる可能性もあるので、そう、そしたらもう来たぜ、来たぞ、やばい、来たぞ、やばい、よし、みんな、行くぜ、行くぜ、行くぞ、よーいスタート。え、何？よーいスタート。そうやん、何これ、よーいスタート。え、何を、よーいスタート。あー、何よ、あ、何だけど、はい、よーいだ、着替えろ、着替えて、着替えてから、着替えてから、なんでよ、着替えてからよ、よーいスタート、よーいスタート。え、何これ、何よ、何、気をつけてください、もう残り残り20秒で、はい、どんどん、はい、じゃんじゃん、
はい、どんどん。じゃあ何も食ってもらえよ。今食ってたから。はい、販売目で止まってるよ。はい、遅れてるよ、コペ。タッパやんの。そうだよ、タッパやんの。行きやばいよ、タッパじゃん。無理、お前無理だって。100回もこれ気持ち悪い。これあんなメグタピだよ、俺。ね、ダイエットしてんだけど。浴衣入んない。どうしか。11じゃあ、何個今。15。まだ15。無理だって、何回無理よ。13。何枚。19。お前嘘やって。寿司めっちゃ食ってきたんだよ。和食よ、和食よ。今お腹いっぱいになってきたもん。はい、23。バカちゃう。現実的に100杯やろ。100杯飲みやって。現実的に100杯やろ。100杯飲みやって。現実的に、現実的に、現実的に。外にあるものが全部現実なんだけど、これは幻だ。自分のことを信じたら、現実が全部その通りになるっていうのが、本当に確信に変わって。現実的に、現実的に、現実的に。中が美味しくなってきた。あ、そうだ、すげえな。俺も袋も飲んだ方がいい。あ、そうだ。はい、どんどんじゃんじゃん。ほら、ほら、どうくれた。くれた。勝負だ。くれた。42。お茶も飲もうかな。お茶も飲む。すげえな。お茶あるよ。あと一緒にこれもどうぞ。よろしく。胃薬。胃薬。あー、助かる。やっぱ臭いづけだろ、これ。誰だよ、この客様じゃすよ。ニガニガパウダー、激辛パウダー。はい、どんどん。いけいけいけ。おい、僕の、おい、日本一の雑用係の仕事が長っ、仕事が長っ、仕事が長っ。辛い。こっちもほら、こっちも映ってないやろ、お前。ちょっと飲んでよ。いや、それは飲んでよ。俺は飲まない。なんで。これだろ。用意したやつだろ。これも絶対怪しい。お前もう飲めないやろ、俺も。どんどんじゃんじゃん、どんどんじゃんじゃん。これ苦いな。めっちゃ苦い。いや、これめっちゃ苦い。コーラ飲みてえけど、コーラも信用できない。どうぞ、どうぞ、どうぞ。あ、コーラ。ヘルプ。コータの召喚。召喚したら、今まで召喚したらお前が初めてだぜ。ボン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 どんどんね。どんどん、はい、どんどん、じゃんじゃん、マジ42、すげえ、めっちゃ救世主や。50だな。50。うん、どんどん、じゃんじゃん。うん、かわいいよ。おー、召喚獣。こんな裏技ありだったのか、俺は知らなかったから。また呼びな。じゃあな。わあ、そんな裏技ありだったの知らなかったわ。言ってみるもんやな。うん、コピー言ってみれば、言ってみるもんかも。ここで召喚負けないもん。お前中に負けないもん。お前よ、負けないもん。召喚獣こうだ。お前ナイスだ。何枚まで行くの。80。じゃあもうこれ最後だから80までいくぞ。最後いいよ、いいよ。80までにしよう。召喚できるの。召喚できる。80まで。いけ、コウタ。召喚獣コウタ。52。召喚獣コウタ。53。召喚獣コウタ。54。ほい、じゃあ早いんだお前。いけ。55。お前ならいける。56。57。65。58。うまい。うん、59。ギリギリまでやってみようかな。いいよ、でも80から絶対あれだね。無限の胃袋課長。うん、63。なんだよ。64。待って、ストップが。何これ、素が入ってるよ。え、あ、徳さんこっちが設定なの。それダメだよ。これなの。ダメだよ。なんでよ。やめろ、企画出すの。見なかったの。鬼なんだよ。俺、やめろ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 、やめ
早くなってくるの。召喚獣コータ、お前間違って言うじゃない。言うじゃない。やば。かかってこい。50杯。じゃあね、20杯。全部行った？酸っぱい。はい、4分、4分。あと4分だよ。頑張ってくれ。まず口に入らない。出てきちゃうんだよ。どうぞどうぞ、来い。はいよ。これはね、どうぞ。食べてもらう。ピーマンよ。15分？やだ、ピーマンやだ。あ、全然大丈夫。おお、これ食が進むね。逆にピーマン生で食って平気なの？平気平気。そばじゃないじゃん。あ、15分ね。持つね。蒸しやろ。まあみんなに見せたいけどね。ね、ね、取っていいか。ね、はい。最後はこちらですね。蒸しだってこちらになります。蒸しだって持っていないんちゅうんだろ。入れますね。入れた。はい、どんどん。あと何分？コッパいけんのよ。あと30秒。じゃあ30秒。あと30秒飛びきんない。飛びきんない。あと30秒。口の横に入れる。ほんとだ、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